例えばじゃあ中華料理屋さん行きました、うん、これあのお店からあの酢豚のサービスでございますとかって来るじゃない、うん、ありがとう、もう本当にありがとうございますよ、もう大前提、感謝は大前提だけども、いやいや頼んでない時点で食べたくないんだよ、うん、っていう、そうだね、話ね、じゃあもうちょっと感謝だよ、じゃあ感謝なんだけど、いや今日酢豚の気分じゃねえんだよっていう話じゃん、いや俺酢豚食べたいけど我慢じゃないとね、なのにサービスで持ってこられたらこれをまず優先的に食わなきゃいけなくなるじゃん、サービスしていただいたの残すわけにいかない、でそのせいによって俺が食いたかったチャーハン食えなくなったじゃんってなるじゃん、ね、いやもう本当感謝は大前提、でもあれマジ迷惑じゃん。マジで俺本当あれ勘弁してほしいもん。